京のレースの後の3位の集まりはどんな感じですか、ね、もう本当に日本と同じでしたので、香港の人たちが日本の人と同じように私のことを応援してくれることがすごく分かりました。はい、佢話其实咧，佢喺日本嘅时候咧，都好多时啲观众啊，都好热情嘅，咁所以都成日都会要佢签名。咁其实香港其实都差唔多嘅，不过唔知可能比佢预计仲要热情。今日のし、このレースコースが、自分のせ成果ね、効果とか、そう思いますか。例えば、100% あとは発揮できますが、あとは 90% しかないですか。どんな感じですか。そうですね、すごく途中少し坂があったりして、難しい、ちょっとだけ難しいコースなんですけれど、ただそれ以上に難しいのがその折り返しのコースなので、コーンをはみ出して走る選手がいたりすると正面でぶつかりそうになるので、そのコースからはみ出さないようにロープを張るとか何か工夫をすればもっといいレースなのかなというふうに思いました。はい、因为今次呢个比赛咧系有即系有落山同上山嘅，咁就变咗其实喺跑嘅时候咧都会即系有啲情况啦，咁就佢所以就有时佢都会系即系积极地去应付呢个问题啦。高橋さんのスローガンが現状打破なんで、はい、今月今年の4月からまたブルーフルタイムのランナーになってから、その打破したいものが何ですか。そうですね、まずやはり記録、私はもう自己ベストをフルマラソン2013年から更新できていないので、それを必ず打破したいというのもありますし、あとプロランナーで私が目指しているようなプロランナーがあまりいないので、そういう新しいプロランナーという形、オンリーワンのプロランナーという形を打破したいというふうに思っています。咁本身啊，朱亮優輝佢其實佢嘅 PB 係2013年創造嘅，咁其實都有好幾年都冇再突破到自己啦。咁我希望就通過做轉為一個全職嘅跑手咧，就可以俾個機會去發揮，睇下佢可唔可以打破翻佢之佢2013年所創造嗰個記錄啦。咁就同埋佢而家咧好似佢咁樣嘅一個 winner 咧，就即係一個跑手咧，其實就喺日本其實得佢一個嘅啫，即係唔係話經過精勇，即係經過傳統嗰種渠道啊，嗰個發展去做一個嘅跑手嘅話咧，咁佢話希望即係繼續去突破佢自己啦，即係行一條前人未行過嘅路啊。